このチャンネルはただ食べて寝て自由気ままに旅する Vlog です。チャンネル登録してね。北海道の回転寿司。今回は回転寿司えりも岬にやってきました。お得なランチが魅力的です。自家焙煎コーヒー付き。入荷があるときは釣り堀も楽しめます。やってみたい。店内にはサインが飾ってありました。ランチメニューは4種類。どれにするか迷います。少しずつ内容が異なるので好みのものを注文しましょう。 A ランチは数量限定。価格と内容のバランスは C ランチが良さそうです。届くまで時間があるので他のメニューもオーダーします。南蛮エビ、見るからに美味しそうです。生しらす、新鮮でないと食べられない一品ですね。軍艦用の醤油を使います。あらら、距離感つかめない。共用なので直接舐めないようにしましょうね。醤油をかけたので食べます。ランチが到着。ボリューム満点ですね。エビ汁もついてくる。これは嬉しい。美味しくてペロリ。ランチ以外もお得感があります。カニ三貫。魚卵三貫。魚卵好きにはたまらない。これが回転寿司で食べられるなんてびっくりです。イカ4貫。産地直送の魅力的なネタが並びます。ランチには無料のコーヒーがつきます。しかもおかわり自由。ごちそうさまでした。